こういったことなんですよね。ネット戦略の嘘本当なんていうのもね、あるんですよね。もう世の中いろいろ特にネット使えばなんとかなれよって皆さん思うんですけれども、僕はもともとネット専門ですからね、ホームページ制作業が本業なんで、なんとこの世の中ネットに関するなんていうんでしょうね、この嘘、あるいはちょっとそれ眉唾だなって情報がなんと多いこと、中小零細企業がそれを鵜呑みにしてやったらもう非常に危険、あるいはお金時間の無駄遣い、そんなことも非常にあるんですね。なので皆さんが普段ネット系のセミナーを受けたりとか、あとは、書籍を読んだりとか、そこで書かれている内容とはちょっと一味違う内容だと思います。セオリー通りの内容じゃないはずです。でもそれは逆に言うと、そのセオリーに書いてあるよりもお金かけずに最短の時間で最高の成果が出せる、そんな方法だと思っています。ですのでセオリー通りじゃない、よく成功するからこんなこと言いますね。同業者がたくさんいると、同業者がやっていない真逆のことを先にやれって言いますね。ダメな経営者って大体同業がやってることをその後を追随して同じやり方やっていく、それでうまくいかない方が多いんですけども、ライバルがやってないことを先にやる、徹底してやるということですね。これはどの業界でも成功している方っていうのはそういった考え方でやってるはずです。ですのでネット戦略もたくさんお話ししますけれども、セオリー通りのことじゃない、一見そんなやり方聞いたことないなってやり方かもしれませんけれども、それが成功している、実証済みの今日はノウハウばかりなんで、これで成果が出ると、成果第一主義、そういった話を今日はしていきたいと思います。